まで誰も見たことないものを見せたいというか連れて行きたい、そういう世界に連れて行ってそこで学習してもらうっていうのが僕のものづくりのスタンスなので、そういう意味で宇宙飛行士とか宇宙旅行とかいう例えを使ってます。12月16日会社を作ってそこでウェブを公開して人材募集をしてで採用活動をずっと学生から社会人になってで社会人になってゲームを作り始めるんですけどもずっと最初から小島監督と一緒にゲームを作ってるっていう、天才とものを作れるチャンスなんてめったにないと思うんですね。で監督が独立されて、会社を立ち上げるとプロダクションを立ち上げるとで一緒にやろうという話になって。I guess the biggest challenge in coming here is just getting to know everyone and getting to know their processes. There's a lot of people from different companies here. 当然ゲームを作るんで、ゲーム関係の方も応募されていますけど、特に重要視というか、重宝というか変な言い方ですけど他の業種の方ですごく力を発揮されている方が多いです。特に日本でいうと映画をやってたモデリングの方とか。カメラのレンズを作ってた方、レーザー照射して位置を特定するプログラムを組んでた方とかこういう無菌室でそういう方とかあとは昔からの友人ですけど角川の矢野さんっていう編集の人、小説も書かれてましたけどそういう。ですんで、25年間の編集のキャリアそこそこあると思ったんですけども、何の迷いもなく、25年を、横に置いて、ここに来たと。やっぱり自分たちの考えてる思いっていうのは、それぞれだと思うんですけども監督の一番最初のコンセプトをどう展開していくかっていう、やっぱり近い場所でゲームを作っていくっていうのは非常に重要だなと思ってます。The biggest thing I think is compared to the other companies I've worked at, which are kind of have like a storied history, they have very kind of deep processes on how to do everything. But here, it's basically like cutting through all the red tape. If you want to talk to somebody, just go over and talk to them. 最大100人ぐらいですね。で、その100人を目標にこのスタジオの大きさをもっとちっちゃい細かい小物とかそういったセレクトもしたりとか、自分たちが働きやすい環境を作っていこうっていうところが半々だったんですけど、できることをやろうということでいろいろ回った中で一番印象に残っているのはイギリスのメディアン・オーディキュールですね。でスタジオも大きくないんですけども中が本当にスタジオというよりみんなが一緒に集まっているクラブというか家のような環境で、上下関係は間もなく水平な感じで、楽しく。オフィス作る最大のコンセプトというか、こういった人が集まれるカフェを作ってで休憩時間もちょっとゲームの内容だったり仕事の内容もちょっと話したりとかそういったコミュニケーションの場所っていうのも重要かなと思ったので、こういったカフェを作ったんですけどもここが一番作って完成して気に入ってますね。変わったというかですね、これまでは、あくまでも僕は外の人間として監督の仕事とか、例えば仕事以外に映画の話をしたり、小説の話をしたりってあるんですけれども、もちろんその時にはこんな見方があるのかこんな考え方があるのかっていうことは何度も目から鱗がそれこそ落ちるっていう経験してたんですけれども中に入るとこういう考え方をしているからこういう発想があるんだなってことが、非常によく分かってですね。There's a lot more emphasis on being open and being kind of close with each other. Again, it sounds kind of like lip service, but it almost seems more like family-like, like we're all a team. And I guess that comes from the fact that really everyone is just trying to make a good game. Like because it's a small company, there are risks as compared to a very large company, but you get the benefit of everyone just being very sincere about what they want to do here every day, which helps out a lot. 会社立ち上げてちょうど1年なんですけども、会社の立ち上げとメンバーの募集と、当然何を作るかっていう設計図みたいなものをやりながら、スタジオも探して、この宇宙船ができたんで、宇宙船で公開計画に基づいてようやく、リフトオフするっていうそういう段階です。